試し引き。はい、お茶の水に来ておりますけれども、こちらのお二人とですね来ておりますということで、お名前教えていただいていいですか。はじめまして、 TUB と申します。 TUB さんと、はい、ブランクです。ブランクさん、よろしくお願いします。で、お二人はどういう方かと言いますと、あのアンダー30ギターコンテストやりまして、その受賞者ということで、イエーイ、ありがとうございます。まあ、そもそもどういうコンテストだったかと言いますと、 GIU ギターイノベーション大学オンラインサロンの、まあ、中にですねいらっしゃるですね、あのゆうきさんっていう、あの会社を何個も経営してるっていうゴリゴリな方がいらっしゃるんですけど、その方と話してまして、まあ、若いギタリストを応援しようということで、お二人が選ばれて、でも好きなやつ買っちゃいなよと、お茶の水で買っちゃいなよということでお呼びしたと。で、ゆうきさんもいらっしゃると思うんですけど、なんかちょっとすごい騒音がすごいですよね、さっきからね。あの多分ね、もう来てるんじゃないかなと思うんですけど、はい。おはようございます。お疲れ様です。ちょっとあの音大きすぎないですかね。というか、はい、ゆうきさんです。はい、はい、この、よろしくお願いします。ということで今日はですね、ビッグボスさんでですね、あのお買い物、あの好きなギターとかエフェクターとかゆうきさんに奢ってもらおうと、そういう会になっておりますんで。よろしくお願いします。じゃあ、ギター上手ですか？うん、みんな上手なんでね。はい、じゃあ店内に行って選びましょうか。はい、お願いします。はい、ということで店内入ってまいりましたけれども、こちらでですね商品選んでいきますけれども、こちらはビッグボスお茶の水出来前店スタッフの堀と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということでお世話になりますけれども、じゃあここで選んでいくんですけど、まずねちょっとこれつけていただきたいんですね。これゼンハイザーのワイヤレスマイクですね。これ XSWD ってやつ。これちょっとねお二人つけていただいていいですか。はい、まあ、これがあるとね、あのクリアに声拾えるんで。工場見学させていただいたじゃないですか。はい、うん、あの時もこれつけてたんですよ。あ、うん、これがあるとね騒音の中でもね聞こえるんでね。はい、じゃあつけていただいたんで、まあこの店内ねぐるっと行きたいと思うんですけども、もうなんかいっぱいあるんですよ、はいはい、もう これね、これバンドリだとか、はい、ね、グッズがいっぱいあったり、はい、ちょっとぐるっと回っていきましょうか、そっちね、はい、じゃあどこから行きますか。じゃあなんかこう気になるものとかあったりするんですかね、 TUB 君は。僕は結構ストラトとか7弦ギターがすごい今興味があるなっていう感じで。ちょっと見ましょうよ、そこは。ありがとうございます。ちょっと裏に行きましょう。7弦ギター、はい、で、はいはいはい、本当ですか。これ、ここはみきおさんコーナーですか。絶対違うよ、ね、大村さんとみきおさんのね、ほらほらほらね、本に所有機、使用機、いやすごいです。本人が実際使用しているものです、うん、これはちょっとね触れないかもしれないけど、この辺とかいいんじゃないですか。いいですね、これすごいです、この辺、はい、ちょっと気になってるんじゃないですか。もうじゃあそのあたりもうバンバン引かせて、あ、いいですか、もらったらいいんじゃないですかね。よろしくお願いします、うん、ちょっとまあざーっと見ていきましょうか。そうですね、とりあえずね、ここ以外も、うん、まあいっぱいあります。ここにはエフェクターあれじゃないですか。ドランク君エフェクターちょっとなんか気になるって言ってましたよね。そうですね、コーラスエフェクターが気になりますね。何がいいの。ね、ここからも選べるから、ちょっとなんかね、いくつか気になるやつあるの選んで、あの後で弾いてみましょうよ。そうですね、うん、お願いします。まあまずちょっとフロアざっとね、はい、行きましょうか。はい、すごいですね、ここら辺も。ドランク君は ね、彼女がいるらしいよ。グレコのギターもたくさんあります。それ言っていいの、大丈夫。大丈夫、はい、この辺はまあやっぱり10万円以下の ね、グレコのいいギターがすごいあります。あ、グレコなんだ、はい、みんなやっぱこの形になるんですかね、集約していくのかな、はい、なんとなくね、昔から愛用を僕がさせていただいてるギターで、この辺の WS の SDT っていうやつはすごくいいギターです。なんかモダンになりましたね、だいぶね。はい、すごい弾きやすくて、うん、おすすめです。なるほど。で、エドワーズですね、このあたりもいいですねという感じ で、こっちはベースがあったりね、アーティストモデルですかね、この辺もあったり、うん、まあ、こんなラインナップになってますよ。ちょっとまずね、あの1階で
ちょっといいやついくつかなるほどね、ちょっと見てね、はい、うん、ちょっとなんか2本ぐらい選んだら、2本ぐらい2本、うん、適当になんか気になったやつを取り気になってるやつ、いや、たくさんあってどれがいいかなっていうふうに今すごい迷っております。なんか20万円で買って、な、好きなやつ買っていいよっていうことないもんね。いや本当に本当にすごい、これはなかなかないですからね、はい、これいい機会なんで、ちょっととりあえずもう切りないんで、こんだけあるから、はい、2本ぐらいとりあえず選んで、わかりました、ちょっとまず引いておきましょうか。まだまだ上もあるからね、はい、あれじゃないの、その200万ぐらいのさギターをさ値引きしてよ、20万ぐらいで。ストラトタイプでおすすめのギターとか、ストラトだと、はい、こちらの藤岡美希さんのエドワーズバージョンのシグネチャーモデル6弦、あ、なるほどなるほど、こちらおすすめですね、はい、いやもうすごいかっこいいギターで、しかもピックアップとか結構特徴的なんじゃないですか。普通のスナッパーだと、はい、SSH の配列が多いんですけど、はい、これは HSH で、あ、ヴィンテージの62年のストラトキャスターでこの色をしているものがあるんですけど、はい、それを参考に、はい、あの色を調合して、あ、めちゃくちゃ再現度高いんですよ。あ、そうなんだ、ね、やっぱりこだわりも反映されて。じゃあこれとあとどれがいいですか。7弦、藤岡美希さんのあの7弦とかもすごい興味があるなっていう。さっき入ってきたばかり。じゃあ7弦と6弦、うん、はい、これ弾いてみますか。はい、はい、じゃあちょっとまず音出ししましょうね、はい、はい、よろしくお願いします。はい、ということで準備できましたけれども、はい、もうこのね、2本、はい、まあ弾いていきましょう、まずは、はい、これが6弦の方ですね。はい、これ6弦の、うん、ちょっとじゃあ音出してください。はい、もうこれでいいんじゃないですか。いや、それすごいいい感じです、このギターも。これでいいじゃん。はい、終了。終了しました。これなんか特徴あるんですか、ね、これ特徴が、このスイッチをこのフロントにするとすごいこんな感じの音になって、おアコギみたいな音になります。これどういうことなんですか。これ強制的にどのポジションにしてても、はい、フロントピックアップのコイルダップになる。なるほどね。販売価格が20万に収まります。あ、そうです。じゃあちょっと、まあ、こっちもね、7弦も弾いておきましょうか。はい、いります、もうこれ決まりじゃないですか。じゃあ一回弾いてみますね、初めての7弦を、うん、初めてなんですね。初めて持ちます。どういう、まあね、楽しいですよね、7弦ね、これね、またじゃあ一回歪ましてやりますね。雰囲気違くて、スティーブ・ハイすごく好きです。じゃあこれじゃないですか。いや会ったことあるでしょ。会ったことも一度だけ、すごい偶然が重なり合って、ステージに上がってませんでしょ。はい、偶然上がって、あの時はもうそれすごいよね。いやいやいや、とんでもない、ま、じゃあこれじゃないですか。いや、
い感じのギターです。なんか生き生きしてるもん。はい、これはいくらぐらいですか？これは、17,720円です。ああ、おさまりますよ。おさまります。じゃあこれで。じゃあ俺さ、今日来たんだよ、さっき。さっきやってきました。店内広いんで、はい、まあ、他もちょっと見せてもらって。はい、じゃあ、まあ、この1階でちょっとドランコ君、エフェクター、コーラス欲しいでしょ？はい。ちょっと見せてもらえます？コーラスって何なの？コーラスって、うん、コーラスなんかこう、はい、キラッとしたりね、こう分厚くなったりこう揺れるやつですよ。まあ音出せば確かに、うん、そうですね。なんか目ぼしいやつあるでしょ、ブランドの。そうですね、それこそ言っちゃえ言っちゃえ、ストライモンの。あ、ストライモン、ね、言った言ったね。これ青いの？この青いの、いいよ、別にこれはとか、なんかいくつか弾いてみたらね、せっかくだから。じゃあね、はい、あのウォーラス、ウォールラスペダル、ウォーラス、この辺り、これもそうですね、確かね、うん、あ、フリーザトーン、フリーザトーンですか。はい、じゃあこの3つぐらい、はい、ちょっと行ってみます。はい、うん、お願いします。変えたいんだ、うん、そうですね。なるほどね。ここはなんか足りてないやつない？足りてないのはブースター、クリーンブースターとか、なんですか、なんか、なんですかね、音をちょっとバッとやってくれるみたいな。あれだね、ドラン君説明うまくないな。そうっすね、あの、口下手です。ね、口下手だね。でも彼女いるからな。彼女の前だと。はい、準備できました。このね、はい、ストライモン、ウォルラスペダルで、フリーザトーン並べましたけれども、ちょっと音聞かせてくださいよ、はい、マイクさん。こっちから行って、こっちで、はい、うん、ほら、はい、早く弾けよ。パワハラが。うちの社員みたいな扱いしました。弾いててください。というふうに思います。お、すげえ。お、すげえ。どうでしょう。すげえ、すげえしか言ってないけど。なんて言えばいいんすか。それじゃ買ってあげられねえな。さっき言ったろ。ここ大事よ、ここ大事よ。そうですね、まさに最高ですね。マジやべえっすね。はいはいはい、しょうがないな。はい、じゃあまあこういろいろモードあるんでね、ビブラートの、はい、あでも音はめちゃめちゃすげえですね。うん、全然。じゃあ次いってみましょうか、どんどんね。もうダメだと、次のやつをすげえ使っちゃいけないからな。すげえ禁止縛りでいこう。そうそう、わかりました。グッと上げて。うん。あ、違う。それはな、物が違えから、それは違えよ。違うっすね。うん、俺もできるよ、それ。ちょっと食いってあげてみよう。おお、なんかえぐい、ちょっとえぐいかかり方つくかもしれないですね。それもすごいです、どこですか、はい、この音は一体どうでしょうね、これは。おお、すげえ。あ、やばいですね。すげえ、やばい最近の子ですね。すげえやばい。割とこうそれぞれちょっとね、色味は違いましたね。そうですね。ファーストインプレッションどうですか。そうですね。いや、これすごいですね。あ、なんかストライモンはこっちですね。マジで、もう一回じゃあちょっといってみましょうか。すげえな。長く弾いたり、ジャーンって。ゴージャスですよね。ゴージャスです。ちょっとあの僕弾きましょうか。ちょっとどっちがいいの？どっちがいいの？こっちがいいの？はい。これいいよ。これ決めちゃっていいの？でさっきクリーンブーストがどうのこうのって話なの？ああ、まあそうっす。EP ブースターとかね。はい。もういいよ、別にこれはいいよ。ストライモンいいよいいよ。2個目お願いします。全然全然いいよ。これはもともとほらいいよって言ったから、これはいいよ。だけど、はい、ここでクリーンブースターが追加されるかどうかはやっぱりすげえやべえレビューをしてもらえる、ね、そこで、あ、腕次第ね、腕次第で、はい、準備できましたね。じゃあこれが、
まあオラに合うやつみたいな感じで、でこのフリーザートーンの新しいやつですかね、これね。うん、でサーのものと EV ブースター、これも定番ですけれども、じゃあもう一個ずつちょっと引いて神がかったレビューをお願いします。ういっすういっすういっす。太くなって音もめっちゃでかくなってなんかこれはプラスなのか、なんかマイナスに言っちゃってる気がなんかいいと思うよ、いいと思うよ。でもすげえあれですね、ナチュラルになんかこう持ち上げてくれて、うん、音もこうボンと太くなるというかですね、とても素晴らしい最高ですね、最高ですねちゃんと弾こうよ一回ちょなんか変な感じがするさでもなんかすげえ緊張してるのかいや、やばいっすね違うすごい、何をしたらいいか分かんなくなるそれはほら、みんなが思うじゃん、俺も思う、何を弾いたらいいの頭の中でこれ弾きたいなと思ったメロディーをそのままギターに落とし込むっていう感じでいつも弾いてます。それができないですよじゃあ次行ってみましょうよ、どんどんね、とりあえずそれはアイソブースト、どうぞ。おお、あ、すげえ、でもナチュラルにナチュラルにしか言ってねえよなんか終了こっちも行きます。お、すげえうわ、なんかなあ、なんかすごいやばいな。はい、終了です。はい、終了です。タク君でした。やべ、編集どうしようかこれまあ一応どれか選んどきなよ。これっすね。あ、それフリーザトーンですって。なるほどね。いや、なんかすげえ申し訳ねえ。ちょっとね、最後に判断仰ぎましょうよ。総括で最後、俺がジャッジするわ、うん、今日、まあこの後さ、あるからトークカバーしようよ。そうですね、うん、じゃあ2回行きましょうか。はい、行きます、はい、いや、でもベースもすごい。2回です、ね、2回ですベースもすごいあったりしてね、え、もういっぱいありますよ。すごいこれ、これすごいよね。これすごい。ああ、なるほどね。いや、すごいです。はい、2階に到着しましたが、はい、2階はね、うん、ちょっとまた高級なギターが多いですけども。これすごくない？これ。これ。これもう。ね。手、指10本使えるもんだ。立体的なね。うん、わあ。こういう。指10本使えるもんだ。もう、やっぱりね、こちらビッグボスさんっていう感じがしますけれども。ね、こっちにも。これはゼマイティス。ゼマイティスです。ゼマイティス。ね、こういうアーティストモデルはグリッチあったり、これアリーナですね。アリーナ。はい。先生詳しいですね。はい、紹介したことあるんで。はい、いろいろありますけれども。これすごい。これすごいんじゃない？この辺。ほら来た来た来た。うわ、この辺。これはちょっと。ヴィンテージですよ。わ、すごいです、これも、ね、いやいや、はい、これがなんで高いのかわからん。これね、いくらぐらいだろうな、400、500するんじゃないですかね。うん、なんで、なんで、ボロボロじゃないですか。数がないんですね。いいよ、うん、どうですか、弾いてみたい。いや、すごいヴィンテージのギターとか弾いたことがなくて。あ、弾いたことないの。はい、全然どんな音が出るかわからないので。じゃあ、なんかもしよければ、ね、お店さんが、お店側がよかったらという感じで。もちろん、はい、もちろん弾いちゃってください。ありがとうございます。何でもお好きなの。いいんですか。ドゥーノットタッチって書いてるのに優しい。いや、どれがいいですかね。あの赤色のやつとか。赤色、はい、これですよ。これなんかやっぱちょっとハードロックの匂いするしね。ディシニアしますね。ちょっとゲイリームーアな感じ。値段切っちゃダメなんですか。これ値段いくらですか。あれはスクって書いてるんですけど、一応これはもう300万円、300万円くらい。やばいじゃないですか。ね、せっかくだから弾いておきましょう。ありがとうございます。ね、はい、準備できました、はい、ということで TV 君が持ってるのはこのフェンダー65年のキャンディアップル。キャンディアップルか。キャンディアップルレッドですね。はい、はい、ということでかっこいい。いや、初めてのヴィンテージ楽しませていただければと思います。これちょっと感動ですね、はい、で、ドランク君、はい、聞いてる？はい。ドランク君が持ってるのこれは何年ですか。何年なんですか。1960年。60年の、まあ、号泣仕様のネックだっていうことなんで、ちょっとね、60年にしては太いネックで、うん、ダブルピックアップのね、はい、はい、ジュニアとなってますけれども、すげ
け。これをですね、ちょっと2人にセッションしてもらうんで。なるほど。はい。で、これで、あの、いいプレイした方が勝ってもらえると。あこれは。え、待って、これをそうそうそう。これをそうそう。ちょっと待って。っていうことで、はい、じゃあちょっとなんか弾いてみてください。じゃあ、こっちがちょっとジャーンって弾いて。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこちらもいいですか。はい、おお。こんな感じで。どうですか。すごいっす。ね、テールピースのこのシャリンとした鳴りとあの P90 の鳴りが特徴的ですよね。それが痛かった。じゃあちょっと2人でちょっとセッションしてみましょうよ。はい、次は A、A で、A7 で。弾いてね、はい、いろいろ勉強するといいんじゃないでしょうか。はい、はい、じゃあもう他にもまだまだ、ね、奥の方にすごいギターがあるんでちょっと見に行きましょう。うん、ね、ヘッドレス、うん、ヘッドレスもこれはね、ストランドバーグ、あ、レダさんね、レダさんいます。レダさんすごいいい人です。いやー、でも持ち運び楽そう。これね、ヘッドレスでもちょっと予算オーバーかな。うん、ちょっと予算オーバーかな。確かに、ね、うわ、すごいな、この辺すごいです。ね、俺これ好きだな。またそういう派手な、これね、ゆきさん的な感じがしますね。これはなんかいいな、はいはいはい、これ女子に持っててほしいな。これ女子か、ね、女子がこれいかついですね。こういうのもあったりいっぱいありますけれども、はい、ちょっとね、ここら辺はお高い系になっていきますね。いいんですか、堀さん。48とか、まあ50アラウンドって感じですかね、この辺ね。この辺は弾いてみたことあります？その ESP 今までで触ったことがなかったので、うん、そっかそっか、こんなにも種類があるのかっていうのにすごく感動しております。感動しますね。どうですか、ドラム君は。そうですね、確かに全然すごいですね。
でもなんかさっきなんか欲しい板ちょろっと言ってたけど、エレキもものすごい好きなんですけど、うん、最近はそのアコースティックギターってものを全然一本も持ってなかったので、なるほど、アコースティックギターも少し興味があるなっていう感じで、アコギ、はい、なるほど、アコギなくない、アコギなくない、アコギないっすね、ここね、新橋楽器行かなきゃ、うん別館があるんですよね、別館がね、あ、別館、別館があります、はい、そちらにあります。ありますんで、ちょっとそっち行きますか。ありがとうございます。はい、早く言ってください。はい、すいません。行きましょう。はい、別館に到着しました。この中にいろいろあるっていうことなんで、行ってみましょう。はい。行きましょう、行きましょう。こっちはね、アコースティックとか、ね、はい、ウクレレとか。アコースティックだ。ギターが、ずらっと。ね、いろんなギターありますけれども。ほらほらほら。いろんなアコースティックがここには。ね、ずらっと。はい、こんだけあれば見つかるでしょ。いやー、ちょっとじゃあ好きなやつ選んでもらっていいですか。はい、ありがとうございます。では見させていただきます、はい、ね、迷っちゃうよね。はい、あ、この辺は高見ですね、はい、この辺はシーガルだったり、いろんなブランドありますけど、結局何が気になってるんですか。私は一応そのここにあるテイラーっていうギター、まあ、星ギター有名なそうなりますよね。テイラーのギターがすごく今気になってるなっていう。若い方はこのかっこいいテイラーが、はい、やっぱりなんかね、いろいろ、まあ、エレアコだし使いやすいし、はい、アコースティック持ってないので今は。あ、本当に、はい、そっかそっか、ですって、アコギですって。いいよ、いいですか、ありがとうございますちょうどなんかその辺の価格がありますんではいはいはい、なんかこの辺、はい、この3つぐらいちょっとなんか引き比べて、はい、何が違うのこれだって、みんな思うよ。ちょっと違うじゃないですか、この辺とか、こう本当だ、バインディングとか、これで4万かあるんですか、ロゼッタとか、なんかこういう装飾だったりとか、このツルツルとなんかサラサラがあるでしょ確かにね、うん、車ではそういうのありますけど、そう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 、車一緒ですね。あのランボルギーニはサラサラだったじゃないですか。確かに、うん、それはこっちでしたねそういうことですね、うん、ではツルツル、おお、聞いていただきましょうか。ありがとうございます。はいはい、よろしくお願いいたします。はい、ご用意いただきましたけれども、じゃあ弾いてみますか。はい、ありがとうございます、はい、なんかね、これいろいろあるみたいなんですけども、そうですね、まずこれがグロスフィニッシュでね、一番いい感じのやつですけども、はい、裏がね、ローズウッドになってるらしいですね、はい、わー、いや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 、かっこいいです、ピカピカですね、ピカピカです。素晴らしい音ですいいね、ローズならではのちょっとこうカリッとしたね、素晴らしいです、これ弦が出てきてますけども、まあ、ちょっとこれだけだとね、わかんないんで、はい、他のやつも、はい、でちょっと材違い、ありがとうございます、かっこいいよこれ、かっこいいです、材違いで、こちら行ってみましょうか。はい、コアですね、こう後ろがコアっていうね、はい、どういう音が違うか、後ろはこんな感じです、うん、なんかこれめちゃめちゃ塗装が、あ、マットな感じで、もう薄いっていうか、はい、うんうんうん、どうでしょうね、どうで、音の違い出るか、あー、ちょっとふくよかというか、なんかそうそうそう、柔らかい、これはこれでまたすごい音がします、ね、この塗装が違うからなのか、木が違うからなのか、ね、いや、どう思いますか。塗装が違うからね割と言い切りましたねこっちもサテンなんですよ、はい、要するにね、これと、うん、こっちは塗装が違うだけですから、はい、あ、そういうことね、うん、材質はね、基本的に一緒なんで、裏面が結構濃い色で、お、うん、塗装の違いで音が出る、はい、行ってみます。はい。おお。ああ、なるほど。ああ、難しいね、これ。難しいですね。
ですか。生音大事ですよ。これは生音。もうこっちの方が乾いてる音の感じですよね。乾いてる音で結構。はいはいはい、あ、何難しいんだ。ちょっとアンプに繋いでみてもらって。それでもしかしたら変わってくるかもしれないので、ね、変わるかもしれない、はい、お願いします。はい。忘れないうちにね、どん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 。コア珍しいですからね、はい、意外とね。へー、おお、あれ、これかな。もうちょっとね、はい、今ピッキング結構強いから、はい、弱く弾いてみると、はい、その特性分かりやすいと思う、はい、まだまだ強い、はい、いや、全然強い。あ、そうですか。違う、はい、ちょっと、いい弾いて、はい、試し弾き、はい、いい、はい、いい押さえて、試し弾き、いい押さえて、はいはい、あー、これぐらい、はい、こういうのがさ、分かると思うんだよね、なんかこの特性が、はい、こうやったらもうなんか、もう弦の音しちゃうじゃん、はい、だから、こういうとか、こうとか、とかやると、はい、ありがとうございます、色々分かると思いますよ。なるほど、これはでも、みんな、あ、確かに、そう、いい音出てきた、もう一回比べてみたら、はい、じゃあ別のデラックスですかね、マツコ、はい、はい、ありがとうございますよ。シャイだか、はい、なんだあいつ。じゃあこれ優しく弾いてみます、うん、また印象違うよね、うん、出てきたでしょ、これの。ごめん、迷わしちゃってるね。優しく弾いた感じ、こっちの方がちょっと。でしょ、はい、輪郭があるからね、はい、強く弾くとさ、これちょっと破綻しちゃうのとかあるけど、はい、なんか高級感のある音する、ね、高級感ありますね、はい、うん、もう一本弾いておきましょうか、はい、コアの方ですかね。あれね、迷うよね、弾き方によって全然色が変わるから。こっちの方が優しいですよね、やっぱり、うん、全然違うよね。あれ、でもキャラが違うから違う楽器だと思った方がいい。ゆうき、山下さん、ゆうきさんはどちらの方がっていうのを。エレキの方がいいんじゃん。エレキの方がいいですか。じゃあちょっともう最終決断ですね。もうこれですね、はい、この3つのどれかでしょ、まあ、3つのどれかに、はい、うん、はい、じゃあまずこれね、これはサテンのローズですかね、はい、はい、じゃあこれからいってみましょうか。その感じで、はい、選んでみたら最後、はい、じゃあ次はね、はい、これはコアですけど、はい、どうぞ。違うね、あ、全然違う。ちょっとさ、こっちはミッドの硬いとこ出てきたよね、はい、なんかね、ちょっと忘れないうちに最後弾いておきましょうよ、はい、じゃあ最後ね、はい、これあの予算がぴったりな感じのやつですけど、はい、あー、なるほどね、なるほどね、これですかね、これな気がします。一番これがね、はい、はっきりしてる音が、これはっきりします、はい、
これ決まった？これですね。はい。じゃあ決まったそうです。これを僕が買います。はい。俺に譲ってあげてくださいそこは。社長。よかったねでも。よかったです。なんかいろいろ最後に、うん、このやっぱりはっきり弾けたっていうのはすごく良かったですね。ね、うん、こうやってねやっぱりしっかり選ばせてくださるあの、はい、このビッグボスさんですよ。本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ということでねあの決まったんで。あの会計よろしいですか。いいですか。いいでしょう。はい。いいでしょう。はい。前しね上手だしね。ありがとうございます。ありがとうございます。はーい。ということでおめでとうございます。ありがとうございました。よかったね。ありがとうございます。はい。あちらにね。ありがとうございます。ありがとうございます。社長。頑張ってください。頑張ります。ということでこちらね買っていただくということですけどもまあ TUB 君はおめでとうと。ありがとうございました。で問題はですねドランクさんですよ。確かにあのね、まあこれはこれはオッケーだと。これいいよ。うん、まだ2個持ってんだ。これね、クリームブースなんかあのいい受け答えできたかどうかちょっとわかんないけど、うん、ちょっともう最後にちょっと頼んでみたら。お願いします。うん、なかった。じゃあ、はい、そうだな。じゃあ彼女に一言。見てるか。俺は。終了いいよ、いいよ、ありがとうございますありがとうございましたありがとうございましたありがとうございますいや、最後言っとく今の言わせたやつ優しい最後まで最後の言っとき見てるかお俺は、お前のこと愛してるはい、アップはい、いただきましたということでありがとうございます、はい、ありがとうございますありがとうございますなんか、うん、良かったと思いますということで、はいえ、ゆうきさん、はい、こっち来てくださいはいはいはい、ということでちょっと締めていただいてもよろしいですかはい、わかりましたじゃあ、あのね今回ちょっと僕のギター友達を探したいなっていうことで、うん、急遽募集してね、あの一番優秀賞を取って、はい、唯一もギター買ってね、うん、で、まあちょっと気になったから読んでね。ね、本当にね、俺は気になったから読んで、はい、でまあね、今日エフェクター2個ね、あのスタジオに来て、これをライブで使ってね、使います。かっこいい演奏して、はい、上手になって、ちゃんと僕にギターを教えてください。はい。ダメだよ、明日から物件ブロックとかしたら SNS。そんなこと連絡取れないよね。あのよ本当にね、彼女でも告白できましたし、そうですね。ということで、アンディクボスさんもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ということで、あの。一つお願いあるんですけど、はい、僕にも買ってもらっていいですか？わかりました。じゃあ選びに行きましょう。行きましょう。ということでありがとうございました。ありがとうございました。